フィギュアスケート男子で14年ソチ、18年ピョンチャンと五輪連覇し、22年北京では史上初めてクワッドアクセル、4回転半ジャンプへの挑戦が認定された羽生結弦、27イコールアナが、19日午後5時から記者会見を行う。羽生の最近のコメント。北京五輪会見、2月14日、現地で会見を行い、まだ自分の中でまとまっていない、としながらも、これからも羽生結弦として、羽生結弦が大好きなスケートを大切にしながら極めていけたらいいな、と語った。アイスショー、ファンタジーオンアイス、5月27日、幕張メッセで行われ、2月20日の北京五輪エキシビション以来96日ぶりの演技。シンガーソングライターの菅氏香緒とのコラボレーションでロックナンバー、リアルフェイスを舞った。公式パンフレットに、今も目指し続けている 4A への思いを詰め込んだ、などとコメントしていた。